長そうそうっていう曲に出会ってからの沖縄を振り返った時にものすごくふるさとは大切だなって思ったし、なんでこんな素晴らしいところを持ってたのにあんまり好きじゃなかったんだろうっていうのは正直ありましたね。だけどやっぱりこう三線の音だったりとか沖縄の島唄だったりとかそういうものがなんて素晴らしいんだろうって後からやっぱり気がつかされたっていうのも本当の話だし、だからまあこの曲に巡り合ってなかったら多分そういうふうには思ってなかったのかなって逆に思うし、まあ、小さい頃演歌ばっかりで島唄とかねいい歌いっぱいあるのに全然興味なかったし、それが今沖縄の曲を歌わせてもらうようになってもっともっと歌いたいなっていう自分がいるし、歌っててやっぱりああうちなんちゅうだなって感じるところもすごくあるし、だからそういうのをやっぱりもっともっとこれからも大切にしていかないといけないなって逆に。